ので完全にやる気が出ました。違います。吉田優子改めシャドウミストレス優子です。シャドウミストレス優子です。思い出しました。っていうかそんなに走れるか。思い出しちゃったか。仕方ない、やろうか。世はお主の祖先、闇の一族の始祖だ。サッカーです。アホか。忘れないうちに。何してるです。あなたからの借り物ですこれは。まあ、ほらちょっと座って。ところで今おバカって言いませんでしたか。言ってないよおバカ。いいのだ、こういうファッションなのだ。先ほどからうるさいんじゃ。貴様フォローベタって言われてるだろう。大体町を守りたいというのならモモも早く魔力が戻るように頑張るべきじゃないですか。急に来るから変な返事しちゃいました。って今度は騙されんぞ。どっちでもいい。どっちでもよくあるか。ゼンラとファンラは全然別物です。今日の目的はモモの心を侵略することなどです。無理してないです。最後まで見届ける気か。魔力上の血縁関係みたいなものでしょうか。優子大丈夫ですか。じゃ